コウジ君、頑張ろう。こんにちは、アニシャカです。今回は、私の幸せな結婚、第4話に対する視聴者さんの反応を見たいと思います。着物がいっぱい。旦那様いろいろ買ってくれたな。ミオさん、お色合わせ中。やっぱりミオちゃんには桜の柄が似合うよ。福屋の女将めっちゃ楽しそう。坊ちゃん、照れてる。照れてる旦那様かわいい。嬉しそうでかわいい。本当にヒロインなきよかさん。声のいい老婆ばかり。最高か。コウジ殿なんかいらなかったんや。飛ばすことができない劇場版レベルのオープニング。オープニング見てるだけで心が洗われる。波紋、山吹色のオーバードライブか。不穏な雲行きの立つ意して。隠し撮りされてた。あの時のイケメン。ついにバレちまった。ぐぬぬぬ来た。そこまで悔しがらなくても。お前にはコウジ殿がいるだろう。立つ石のおじさんだかやをうまく誘導してる。嫉妬すんな、バズレ。人の男力奪してるくせにこいつ。かやさん悪い顔してるな。どっちもクソみてんな顔してるな。お父様は、私にはとことん優しいの、ウッザ。そのお父様すでに釘刺されてるぞ。立つ石の親父てめえ。愚かな娘よ。本当に愚か。急なミオのナレーション。浮かれんお父さん。坊ちゃんやいらで草。それを嫉妬と言うんですよ。嫉妬する旦那様かわいい。イチャイチャしやがって。ミヨカはいい。キヨヨカがお子だ。この二人のやりとりは楽しい。めっちゃ揺れてて草。車の中で疑似案してるじゃん。ミヨちゃん桜の着物似合ってるよ。これは旦那様でも落ちても仕方ない。かわいい。見とれてしまいます。坊ちゃん、完全に見とれてるじゃん。見惚れれる旦那様、かわいいな。ミオちゃんをストレートにかわいいと褒めるベタバレキヨカさんがむしろかわいい。見つめすぎですよ。イチャイチャしてんね。五道くんの存在。ゴミチクッキー読める男だった。アヤネルも演出変えるのか。妹ちゃんが要望に素直で嫌いじゃない。しかし哀れな子。そこまでミオの幸せを阻止したいん、病気だわ。ミオちゃんの手料理美味しそう。五道さんもニコニコだわ。新しいお着物似合いすぎでしょ。上司の婚約尺度くな。唐突なネトラレ発生で草。手を握ったら坊ちゃんがぶち切れるぞ。そろそろ燃やされるぞこいつ。豪快に振られた。ミオちゃんの真面目な返答も可愛い。旦那様が良いので、って可愛いすぎよ。こいつマジで消されるぞ。五道くんの調子の良さ、ムードメーカーでいいよね。一瞬点、にはならなかった。着物と髪紐も、お互いに送り合ったものを身につけてるの尊すぎか。頭ポンポンきた。ニヤニヤしちゃった。はあ、ミオちゃんかわいい。ミオさんの上目遣いの破壊力すごいな。コウジの不幸な結婚始まりました。かや、ついに工藤家の嫁にふさわしいと言い始めたぞ。ぐぬぬぬ2回目きた。毒親の呪いの言葉。姉より優れた妹などいない。かやさん、距離が怖いです。かやが典型的な悪役令嬢ムーブしていて本当に笑う。コウジ君を巻き込むんじゃね。マジでコウジ君がかわいそうになってきた。ミオ一瞬死んだのかと思った。十分辛い思いしたんだから追い打ちかけんなよ。もしかして、ミオちゃんの異能を？異能で悪夢を見せている。一体この異能はどこから発生したんですかね。本当にいつでもどこでも駆けつけてきたそう。いち早くミオの異変に気づいてくれる旦那様がめちゃくちゃにかっこいい。坊ちゃん、もう完全にミオに落ちてるじゃん。今回、原作から構成がめっちゃ変わってる。うん。大正チックのお弁当はよき。お弁当私も食べたい。なんだか不穏だ。自分の婚約者に姉と婚約しない？と誘う妹って。婚約してるのに姉の婚約者に嫉妬するとか頭おかしいな。今日もゆりえさんが可愛いおばっちゃんしてる。ゆりえ、癒されるわ。坊ちゃん巾着まで用意してるのか。巾着を変えていることをちゃんと描写してる。あ、旦那様のお守りが。悪役がみんな悪そうだな。コウジ君、振り回されてかわいそう。何もできないコウジさん。父親と婚約者が悪だくみしてるとかそばかすくんかわいそす。お弁当持ってくるミオの元に走ってくる清香様好き。ミオのはカズマ風まとめ髪かわいいね。お守りは持っているか？持ってないんだよな。お守り忘れちゃってますよ。お守りは紐つけて首にかけとけよ。
やっぱりお守りに何か仕掛けているのか。後ろから声がかかった後カメラが一歩引いて清香の背中も構図に入るのいいな。ゆりえさん今日も最高に可愛い。お守り持ってないのに気づいたか。不安フラグすぎる。絶対何か起こるやん。ハイエース来た。まさかのハイエースアニメ？姿が見えないだと。なんて乱暴な人さらいだ。がっつり犬を使った描写がわかりやすい。アニメだと透明人間にハイエースされるのか。ここで姿見せちゃうの本幕さ。ゆりえさんに乱暴するんじゃねえ。誘拐は立派な犯罪です。このお父さんとコトンクズを演じれるのすごいな。このおっさんはもう俺を殺してくれっていうまで詰めるしかねえな。さすがに麹も我慢の限界。異能バトル来た。暴走モード突入。麹くんポルターガイスト内能だったのか。麹くん頑張ってるじゃん。異能で私と勝負する気か。このアニメで一番聞きたいセリフ。立つ石のおじさんは普通に強い。そばかすパパ伊達じゃなかったな。これ能力バトルものやったんか。これは完全に不幸児くんの僕の不幸せな展開。ここでイケメンお兄さんが登場。助けてくれた有能な長男くん。この兄貴いいやつなのか。アニメの和志さんかっこよすぎないか。浩二もさっさと婚約解消していい人に出会ってほしい。伊能がちらつき出してきたね。旦那様激おこぷんぷん丸。犯人がわかってるならいいかな。親父に手段を選べって言われた直後に浩二殿が最適解選んでてくさ。浩二さん、助けを求めてくれるんですね。浩二幸せになってくれ。もうかわいそうだよ。浩二、Y も身を助けるのに手を貸すで。あ、今週も素晴らしかったですね。面白かった。だんだんエンタメ化してきたけど時間経つの早く感じたから内容いいんだろうな。A パートのイチャつきをもっと見せてくれ。初期の頃では考えられないミヨの幸せそうな声が聞けるだけで最高なんだよな。ミヨちゃんサイドがしっかりしてるからかややたついし父のひどっぷりが際立っていいわ。来週楽しみ。上田玲奈の声のトーンが1話ごとにじわじわ上がっている。入り込んでんな。な、ここだけの話。ミヨって化粧するとケバくね。すっぴんの方が可愛い。前半の旦那様とミヨはもう完全に新婚夫婦状態だったの。旦那様もミヨちゃんにベタボレやん。嫉妬もするし愛情表現もちゃんとするし、さすがスパダリ。アヤネル妹も毒親の被害者なんだろうけど、それを踏まえた上でもクズだな。カヤのクズっぷりが潔いほどだな。シュガーアップルのジョナス女マンだわ。しかし妹もバカだな。ヒヨカニはサイモリ一家のミヨの虐待もバレてるし、ユリエさん経由で妹の性悪ぶりも報告言ってるんだから、ミヨがキヨカと婚約破棄しようが妹が選ばれるわけないのに。自分はケーキの際もあって愛されて当たり前という自負があるし、ミヨに対しても悪いことしてるなんてこれっぽちも思ってないからな。カヤはコウジがミヨのこと好きでも平気なんだな。むしろ誇っている。お前の幸せは一体何なんだ。カヤも両親があんなじゃなかったら、オーネ様大好きな良い子だったかもしれないと思うと悲しいな。確かカヤが小さかった頃はミヨも仲良くしようと頑張ってた。母親がバカにしていじめてれば娘のカヤもそれに習うだろう。つまり交際が悪い。このアニメ、カヤに転生して破滅フラグ回避するスピンオフと、コウジ殿に転生して僕の幸せな結婚スピンオフできるだろう。基本、コウジさん、全く異能の修行をしていなかった。やっぱダメだな次男は。自分が叶わないと分かってるから、とっとと坊ちゃまを頼ったコウジは賢明だけど、ミヨを手に入れられないのはそういうとこやぞと。自分で言っても勝てないんだから旦那様に行く方が頭いいだろう。自分だけで乗り込んで帰り討ちにアホがアホ。コウジ君の目の前で旦那とミヨがラブラブするにじ希望。その後八つ当たり的にカヤタンを分からせる展開があればなおよし。なぜかコウジ君の方を応援したくなるアニメ。コウジ君頑張れ。ジジイ普通に強くてくさ。マジで異能バトルアニメになるんか。ミヨらちったら清香に惨殺されるぞ。立つ石のおっさん本当頭悪いな。立つ石のおっさんはもともとはどういう筋書きを描いてミヨを手に入れるつもりだったんよ。あの遊び人っぽい長男と縁組させるつもりだったんだろう。コウジ兄はいいやつぽかったから立つ石に嫁いでも幸せになれそうだよね。高額迷彩の異能もあるのか。時間停止とか記憶操作とかラスボスっぽい異能もありそうだな。あのお守りには GPS 機能はなかったんだな。でもお守り持ってたからってあれから身を守れたんかね。原作には書いてあるけど、相手の指揮から姿を見られなくする効果があった。まあ気休め程度。ユリエさん、隠れ最強異能者だと思ってたのにどうして。
これはユリエさんが悪い。いや、お守りを肌身離さず持つという約束を忘れたミオが悪い。ハイエースの際にユリエさん殺されなくてよかった。桑島さんキャラだけに最終回まで生き残れるか心配。ということでワタコンボは視聴させていただきました。先週でもう幸せになってるじゃんと思ったら今週の前半でさらに幸せぶりを見せつけてくれちゃって、もう終始ニヤニヤしながら見てしまいましたよ。五道くんじゃないけど空から買いたくなるわ。ミオちゃんの精一杯のおめかしとおもてなしでキュンってなっちゃいました。しかしこれまでの陰気さからを一気に放出するぐらいに笑顔が増えましたな。いいことだ。旦那様はそんなミオに見とれて思わず綺麗だとつぶやいてしまいました。なんだこいつかわいいな。おい、そんな言葉をストレートに出すぐらいに出れたのかよ。今時珍しいぐらいの男ツンデレキャラだわ。そうやって素直な部分もありつつ、アバンの着物鑑賞会では部屋から出てあんまこっちを向かない。ところどころに照れ隠しな部分もまだあるのが良いですね。今季ベストイケメンだわ。キヨカヨ、後半は一気に不穏な展開になってきました。メスガキ妹の嫉妬心が深すぎる。こいつなんでこんなにミオに執着するんだと思ったけど、自分より幸せになってほしくないってのはちょっとわからなくもないわな。現実でもこういう嫉妬って大なり小なりあったりするもんね。しかし実力行使にまで出るのはいけなかったな。まさかの白昼堂々誘拐ですよ。ここに来て異能がバンバン使われるようになってきましたね。透明人間も異能だよねこれ。そして先週まではヘタレだった浩司くんが初めて自分の意思でクスどもに逆らう意思を見せました。ここでも異能バトルが勃発しましたが、浩司くんの親父って強かったのか。ここでやられて拘束されて兄貴に助けてもらって恋敵の清香に助けを請う一連の流れのムーブがまだまだヘタレですが、それでも傍観者だった先週までよりかは好感度はちょっと上がりましたね。というか浩司くんの一挙手一投足がだんだん癖になってくる。まさか浩司くんがヒロインだったのか。兄貴であるカズシはここで浩司を助けてましたけど、悪いやつではないのか。この兄貴の話とかも後々あるんだろうか。今週もユリエさんが可愛かったけど、慌てふためいて泣いたユリエさんは見当なかった。ユリエさんを泣かせて清香様を動揺させた罪は重いぞ脱衣師じじい。ボコボコにしてやってくれ。以上、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録お願いします。次の動画でもよろしくお願いします。